お前ら、気合を入れろ。今度こそ決着をつけるんだ。え、2戦目？マジかよ。あの辺におるやつもそうってことかな。ねえ、なんかいっぱいおるよね。これ？これは、味方？ここに君たちの出る幕はないよ。我が輩に邪魔はしないでもらおう。お前かよ。お前かよ。これは半蔵か。ここは拙者一人で十分でござる。じゃああっち行くよ。のんきな音楽だな。お、なんか上の方でも、あれ？あの上に行くわけ、もしかして。なんか戦いよったよね。じゃ待って。ヘリコプターに乗ります。飛びまーす。そして酔いまーす。そっちの宣言はいらねえ。すぐそこだから。ほら、地上に降ります。ダメだ。大丈夫。ダメだ。お疲れー。うっ。ありがとね。負け。まったく。何度言ってもわからないやつだ。妖怪に必要なのは力だよ。あら、あなた分かってないわね。妖怪に必要なのは妖術よ。ったく、こんなんじゃ拉致が開かないぜ。だったらそこで話を聞いている子に聞いてみましょうよ。そりゃいいアイデアだ。よし、お前、質問に答えろ。妖怪に必要なのは力だよな。違うわ。妖怪に必要なのは妖術よね。え？妖怪に必要なのは力かな。お前分かってるじゃねえか。やっぱり妖怪は力だよな。よし、力の良さを知っているお前にこれをやるよ。残念、あなたとは分かり合えると思ったのに。攻めの秘伝書を手に入れた。おお、ありがとう。妖怪に必要なのは妖術。相手を近寄らせない戦い方が一番よ。妖怪に必要なのは力。拳と拳で語り合うなんて始まらないぜ。よし、ヘリコプターに乗ります。ここはアイテムがもらえるだけなんやね。大丈夫、ダメだ。大丈夫、ダメだ。他になんかよそなんかこれ超楽に移動できるね。でもとりあえず他に妖怪はおらんねえけど。妖怪というか黒服以外の妖怪。こっちの方とかおるかな。にゃーん、いい景色にゃーん。お気楽だな。あ、あっちの方になんか旗がある。おー、いいね、景色がいいね。桜がいっぱい。お、お、あれは地上におります。あれはバニーミントとスピーディー W やっけ。バターりゃあ、消えた、あゆな。はーい。よっぽり者でお世話になったわね。スピーディーダブル、バニーミント。ここで戦っているということはもしかして、お二人とも妖怪ヒーローだったんですか？あれ、言ってなかったかしら。僕たちはこの街の平和を守るため、日夜戦っているのさ。初耳だよ。うわー、いっぱい来た。ほー、だったら戦ってもらおうじゃねえか。キャー、なんかいっぱい出てきた。ノープロブレム。僕の超スピードで一気に片付けるから。私たちは妖怪ヒーロー。こんな連中どうってことないわ。かっこいいね。頼もしいにゃんね。ミーたちも力を合わせて一緒に戦うだに。おう。あ、今回の相手は黒服？楽勝やね。やめるんじゃ先生に比べたら全然。雑魚や雑魚や。やった。これでもう大丈夫だよね。そうだと嬉しいんだけど。私の経験上、こういう時ってそう簡単にはいかないのよね。また。マジで。おっしゃる通り。なんですと？黒服さんたち、またどんどん出てきちゃいましたよ。こうなったらこっちもどんどん倒すしかないにゃん。みんな、油断するんじゃないだによ。マジかよ。またかよ。よし、来い。でもどんどん来るよ。ちょっと大丈夫っすか。完了。もうおしまいか。キリがないじゃん。またまた黒服たちが出てきちゃいましたよ。もう本当にキリがないんですけど。グダグダ言ってる暇はないわよ。スピーディー、あなたはどうしたらいいか分かっているわよね。
ああ、もちろんさ。この街のため、諦めずに戦い続ける。それが妖怪ヒーローだからね。僕の超スピードでぶっちぎってやる。これが妖怪ヒーロー。かっこいいデビス。今度こそ全部片付けてやるにゃんよ。何回来るんだ。3度目の正直か。バトルスタート。ポカポカ。おし。いくよ。やっただに。みんな追い払ってやったらに。やったにゃん。今度こそもう大丈夫やんね。バニーミント、スピーディーダブル、一緒に戦ってくれてありがとう。二人ともすっごくかっこよかったです。ありがとう、ありがとう。あなたたちの戦いぶりもなかなかクールだったわよ。この際が落ち着いたら美味しいお寿司でも食べに行きましょう。あと天ぷらもね。ええ、ぜひぜひ。いやー、妖怪ヒーローのお二人、とっても頼りになる方々でしたね。ここは平和だったね。クエスト、教頭、ワンダフルヒーローズ、バッチリ解決。ワンダフォー。さすがです。二人ともお疲れ。スピーディー。いいぞいいぞ、その調子でやっつけちゃおう。あっちにでっかいのおるんやけど。それ。あなたたちなら十分戦えるわ。他のところも見てきて。ほら、あっこなんかおるよ。でっかいボス妖怪。え、これ。え、こいつも。モンモン。妄想モンモン。ぬふふん。まずい。く、このビッグボス。いくら攻撃してもまるで手応えがない。だよねー。だよねー、じゃないよ。やはり私たちだけで倒すのは。え、引きこもりってもしかしてバスターズなん？お前ら諦めるな。バスターズ心得を忘れたのか？フリー隊長。この妖怪って、確か青葉原で戦った。やるだに。感じる勇気はあの時の倍以上だに。油断できない相手らによ。よし。フイニャン負けないで。俺たちも一緒に戦うからさ。ケータ、ありがとう。おかげでガッツが湧いてきたぜ。世界は友達、全部守るぜ。行くぜ、みんな。いいね、いいね。え、こうやってさ、何匹かボス妖怪出てくるんですか。やめてよ。よし、とりあえず狙う。え、狙った？狙えた？よし、行ったね。じゃあ、ちょっと、あ、待って、入れ替え、入れ替え。さあ来いよ。闇マロ。カンフーマッハ。ブラスター使おう。妄想もんもん妄想してないで。妖怪ブラスター、メダルセット。ポカポカ。あー、ダメだね。全然ダメだね。よし。あ、でもポカポカが一番当たるか。一番当たるね、私的には。あー、いいねいいね。でもなんかそんなに減ってないけど、まあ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 。あー、ダメだ。財布の方全然当たってなかった。どうよ。 ありがとう、回復した。よし、回せ回せー。どうよ、チャージ完了。最低大釜変化の術。よし。おお、待って待って待って、みんなみんな避けて。あー、一匹だけ、一人だけ。ガッテンマイヤーさん下がって。あー、よかった、間に合った。ちょっと焦った今。よし。あー、ガッテンマイヤーさん、ちょっと待って、下がってもらおうか。ガッテンマイヤーさん、ちょっとこっち。違うぞ、ちょっと待って。あ、やべえ。みんな、逃げて逃げて。お花畑の妄想が来る。そして、みんなどこ行った？あ、ここか。お花畑の妄想怖。さあ、おいで。よし、カンフーマッハ来たね。じゃあとりあえず必殺技でつなげろつなげろ。大丈夫、チャージ完了。今ちょうど当たるとこにおるよね。
常闇の呪い。カンフーマッハ、カンフーマッハ、ちょっとそこのドーナツ拾っといて。ちょっとそこのドーナツ拾っといて。そして必殺技。こっち。あ、やっぱ揃わんのか。じゃあダメなんやね。あっちが揃えば大丈夫かなと思ったんやけど。チャージ完了。そして、マッハヘリアテク。あ、待って。ブラスター。妖怪ブラスター。メダルセット。はい、ポカポカ。来いよ、来いよ。ダメか。あ、でもこれあとちょっとや。ほらほらほら。全部行きたいね。ダメかな、行けんかな。あー、難しそうかも。最後の方、おー、あー、まだか。ん？攻撃来る？あ、攻撃じゃないんか、びっくりした。何？何の妄想？うわ、竜の妄想来たよ。あの竜のやつさ、あれじゃね？ね、全員必ず当たるやつやろ。うわー、とりあえず横一列になって追撃できるようにしといて。よし。ほい。よし。みんな体力は大丈夫ね。満タンね。チャージ完了。うわー、来るよー。竜来るよー。妄想で攻撃してくんなし。一番前の列に行っとけば大丈夫やったやん。え、一番前？あ、ダメか。あ、違うわ、全体やわ。勘違い、普通に勘違い。よし、行った。よっしゃー、勝利。次あれ、あ、びっくりした、お店に顔があるんかと思ったら違うんか、街灯か。おっしゃー、レベルアップ。ガッツ！よし、倒したぜ。よくやったー！お前ら、それでことバスターズだ。ちょっと。安心するのはまだ早いんじゃないかしら。ま、あれ、おったん。逃げるか勝ちよん。ちょっと！逃げちゃいましたよ。ゴーゴーゴー！やつを追いかけるんだ、お前ら。マラと戦うん、もしかして。ん、違うか。ん、でもここにビッグボスが逃げていく、この感じ、いつものあれを思い出しますね。どれ、いつものあれって。うお、いや、逃げんなし。おい、こら、逃げんなよ。普通に逃げよるけど、こいつ。おい、他のやつにぶつかりそうで嫌だ。なん、こいつ話しかけれんの？おい、待ってって、どこ行くつもりよ。まま、いや、もう追いついてきたの？追い詰めたぞ、ビッグボス。行きます。もう逃げることは。いいね、いいね、連携だよね。ちょっと気が抜けるって、素直。絶対に勝つんだ。お前ら、気合を入れろ。今度こそ決着をつけるんだ。え、二戦目？マジかよ、ビッグボス二戦目はやめてよ。黒服と違うんだからさ。妄想もんもさっきから現れてるよ。よし、来い。みんな来い。そして狙う。よし。さあ、必殺技を出させて。はい、来たね。つなげろ。妄想もんもん三戦目とかありですか？まあ、3戦目っていうのは前のやつも入れてね。常闇の呪い、これ当たる？あ、当たる、よかった。当たらんかったら虚しかった、めっちゃ。とりあえずあれじゃない、こっち狙って。よし、その妄想を消してしまえ。そしてブラスター、あれ、回復するよね、やめてや。もう文字来たよ、文字。妖怪ブラスターメダルセット。ポカポカ。ほい。必
ひもじいとかマジどうでもいいんだけど。ほら妄想モンモンで行くよ。あのひもじいは何なの？妄想なの？違うの？ほらほら逃げんなよ。全く関係のないひもじいに当たったけど。あーくそー、フィニッシュ。みんなひもじいは別にいいけんさ。あーやべえ、あれ消して、あれあれ消して、あのドラゴンの妄想、うん、あれを消して。お、引っ込んだよ。ちょっと微妙に引っ込んだよ。行けよ行け。もう一段階かな。あれ、ん、あの妄想ちっこくなったけど、これ以上は何もできんの。あ、消えた。ダメじゃん、潰せないのあの妄想。うわ来た。もう一段階ぐらい小さくできたんじゃないかなって思うんやけど、違うんかな。まあいいや、はい、本体狙って。よし、必殺技が使えない。早く早く、ブラスターもまだやな。あのハテナってたまんでるやつなんなんやろ。カンフーマッハの上のマーク。うわ来たよ、ほら妄想来たって。これ必殺技でアッコを攻撃したらまた変わってくるかな。必殺技が出せんけど、いけよ。またドラゴン来るよそれ。あーほら消せないのか妄想。威力を小さくするだけとかそういう感じ。やべえ、ちょっと待って、みんなやばいよ。ちょ、とりあえずガッテンマイヤーさん出てきて、でほらほらほら、回復回復、叩け叩け、チャージ完了。そして早く、ガッテンマイヤーさん早く冷やしてガッテン。そしてみんな移動してほしいんだ。ちょっとみんな、よし、はい移動。ギリギリ、めっちゃギリギリ、危なかったね。よし、いいね。はい、ブラスター、妖怪ブラスターメダルセット、ポカポカ、来い来い来い、ハイが来てほしいんだけどな。ね、だいぶハイが来てほしいんだけどな。当たれ当たれ当たれ。これ本体に攻撃しても効果ありますよとか言ったら本体撃ちまくるんやけどな。メダル、あー下手くそか。お、ありがとう、だいぶ回復したね。ガッテンマイヤーさんいいわ、ありがたいわ。チャージ完了、常闇の呪い。よし、ん、ピンついとる。あ、向こうに行った。まあいっか、ちょっとお祓いを。はい、剥がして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 、よし、お祓い完了。さあ技を。何あれ何あれ何あれ、なんかあったよこれ、何それ。あ、味方全員がお祓い、マジか。そういうやつね、別に今いらんや。ほい、チャージ完了。あー回復するか。あ、微妙やね回復、よかった。やっぱり威力が小さくなるんやね、あの妄想のやつ攻撃して小さくなったら。狙え狙え、これで、んー、あとはここかな。ガッテンマイヤーさん下がっていいよ。いっけカンフーマッハー、新幹線の妄想が危ういかな。大丈夫まだ。あ、待って、狙う、あー通り過ぎてった、なんてことだ。よし、ブラスタ
うわ、避けたいんだけど、めっちゃ避けたいんだけど。とりあえずまあ、行け、ポカポカ。今の間はまあ大丈夫やろう。アタックモード。よし。当たれ当たれ。なんか自分のさ、照準が見えんくなるんよね。おお、どこだどこだ。全然違うとこにおる。いけいけいけ。あー、ダメ、フィニッシュ。さあ、速攻で避けて、速攻で避けて。はい、二人。オッケー。いいね、クリオ、いいね。妄想モモは妄想で電車を生み出した。よっしゃ、いいね。はい、行け。ん？今の当たったか。よし。必殺技来いよ。あ、カンフーマッハが、ちょっと待って。これは。さあ、こっち来て、ガッテンマイヤーさん。そして、カンフーマッハがちょっとね、今危ういんよね。だから、よし、チャージ完了。そして、癒して合点。お、いいよいいよ。ん、今カンフーマッハが、あ、いった、やった。ちょっと今私お祓い中なんやけど。おお、お祓い完璧にできてないけど、ジューリー、まあいいか、勝ったし。いやー、まさかボス級の妖怪と2回も戦うとは思わんかったね。よーし、今度こそ完全決着ですよね。やったね、冬にゃん。ああ、ケータ、アユナ、みんなのおかげだ、ありがとう。よくやったぞ、お前ら。ビクトリアーン！ありがとう。クエスト、共闘バスターチーム、バッチリ解決。ウィス。なるほど、なんかこの共闘シリーズっていうのがあるんやね。はい、ということで、じゃあ今回はこの辺で終わりたいと思います。最後まで見てくださってありがとうございます。よろしければチャンネル登録、グッドボタン、ツイッターフォローお願いします。最初から見てもいいよという方は概要欄に再生リストのリンクを貼ってますので、そちらからどうぞ。いつもたくさんのコメントありがとうございます。また次回の動画でお会いしましょう。まったねー。